どうもチャールです。本日は令和4年、2022年の12月の14日水曜日ですね。田辺の川湯キャンプ場向かってます。いやー、なんとかね今日はキャンプしたいですね。っていうのが、実はね昨日12月13日、これはねほんま僕が悪いんですけどね、全然調べてなかったのが悪いんですけど、和歌山県の有田郡の有田川町のトイキャンプ場向かってたんですね。行こうと。一回ちょっと行ってみたいキャンプ場だったので、行ったんですね。ただ、11月のね、頭からだいたい11月中ぐらいまで、受付からトイキャンプ場なんですよ。受付から、河原サイドに降りるとこの砂利の道を舗装する工事してるのはしてたんですよ。ででも12月入ってるから工事終わってるやろうと思って1時間半ぐらいかけてですね、僕の愛車のエブリのバンなんですけど、荷物パンパンに詰めてね、坂道も登ってエンジンうならしながらね、ようやく着いたと。そしたら今度河原の砂利を運ぶ工事してまして、ちょうどその河原サイトのところをもうダンプカーの道ですね。でうわーって着くなり、うわーどうよこれで工事しちゃうやんか。で受付電話してみたら、芝生サイトやったらなんとか行けますよと。もしキャンプされるんやったら芝生サイトでお願いしますということで、ほんまにね調べてなかったんがもう僕が悪いんですけどね、ホームページ見といたらよかったんですけど、1時間おきに20台ぐらいのダンプが来るらしいです。しかも朝6時半から夕方4時か5時ぐらいまでね。芝生サイトでその河原サイトの一段上なんですけどね、1時間おきに20台のトラックダンプカー見ながらのキャンプもちょっとそれはどうかないうことで、受付のね対応の女性の方ねすごい丁寧に言ってくださってね、ほんまにありがたかったんですけど、なんせもう調べてなくて、でそれが、来年の4月まで工事あるみたい。3月いっぱいって言ったかな。3月いっぱいまで工事あるらしいです。ですからね、トイキャンプ場、この動画見てくださってる方でね、トイキャンプ場、和歌山県有田郡の有田川町のねトイキャンプ場行かれる方は、ダンプカー見ながらのキャンプでもええよいう方は芝生サイトは行けるみたいですけども、注意された方がいいかなと。ここもね前から結構トラック来てますけど、いろんなところで工事してます。なのでね今日は田辺川湯キャンプ場工事してなかったらいいんですけどね、近くでとか、ソロキャンプ楽しみたいと思います。じゃあとまだ10キロほどあるんでね、楽しみたいと思います。向かいます。
どうも、チャールです。ようやくね、さっきも言いましたね、車の中でね、チャールは。ようやくテントね、張り終わりました。まだね、テント張ったばっかりなんで、まあでも時間ももう13時になるんで、ちょっと軽くご飯食べて、そっからね、ぼちぼち中、いろんな荷物ね、入れていこうかなと思ってます。場所はね、こんな感じのところです。ここがね、ちょうど前が川ですね。川がね、ずーっとね、流れてます。こんな感じでね。すごいいいとこです。田辺の田辺川湯キャンプ場ですね。まあ、前道通ってるんで車たまに通りますけど、まあ多分おそらく心配ないかなと。夜もね、ただね、今日ちょっと風が結構きついですね。僕のテントも今まだほったらかしですけどね、こんな感じでようやく、まあピンと張ってるんじゃないかなと。ちょっとこの辺しわやってますけどね。ここね、今ちょっと引っ張り気味にしたんですね。風がね、こっちからこう吹いたり、向こうからこう来たり、なんかいろいろと風向きが変わってしまって、ここやったらエンドスポートのとこね、こっちからこう吹いてきても向こう行くでしょう。で逆にこう多分西からの方が風来ると思うんで、そしたら、こっち向きにね風行くんで、まあ大丈夫かなということで、まあ、今もうこっちから逆から風吹いてるでしょう。まあ、多分夕方になったら風も止むかなと思うんですけどね。僕がさっき来た時に実はその辺にテント張ってまして、多分泊まりの方かなと思ったら帰られましたね。ここはね、お昼12時までに撤収いうことでチェックアウトがね、なので、さっき12時ぐらいに帰りましたね。はい、もうちょっと奥に建てたかったなまあ仕方ないですね。ちょっとこの辺の来た時はここにもう一組いててね、ほったらかしていったんで、あれちょっと片付けたいと思います。じゃあちょっとね軽くお昼食べます。今日のお昼は、スーパーで買ってきた味噌汁と、お弁当です。もう簡単に食べます。このお弁当と味噌汁で食べます。まずは味噌汁から。うまい。生味噌水。よいしょ。いやー、このでもお弁当イグルーのクーラーボックスで氷の旗やったんで凍ってるんちゃうかな。おにぎり大丈夫かな、どうでしょうかね。いただきます。冷たい。昔お弁当とか遠足じゃないな、運動会の時のお弁当とかに入ってた赤いウインナー懐かしい。
懐かしい味や。本体の方はね、組み立てました。これね、ちょっと、まあ、ポモリのね、そんなにいいやつじゃないんですよ。割と安価なタイプで。この裏は、こんな感じでね、ネジ止めになってるんですけど、ようやくね、なんとかまあちょっと形はできましたね。こんな感じで。ここね、テーブルにして、オイルランタン。で、まあ僕はね、かっこいいようなキャンプはできないんでね。で、今日もちょっと風ありそうやったので、モンベルのね、二次燃焼。でやっていきます。今ねちょうど、薪を小割りにしてる段階です。薪はこれと、今ね車に積んでます。1個買ってきました。でテントの中もこんな感じですね。まだここに薪あります。で、薪ストーブはまだつけてません。これがね、これも動画上げようと思って忘れてましたけど、これ前のね、以前の動画見てもらったら分かると思うんですけど、シュラフの幅がね、こう狭くて、だっちゅうのっていう形で寝やなあかんかったんですけど、これはね、90センチあります、ワイドで。で、マイナス、何度って言ってたかな。一応30度ぐらい、アマゾンの方に書いてましたけど、まあ実際そこまではね、持たないと思うんですけど、なんかレビューでね、マイナス9度のとこで使用したら、暖かかったと。前に奈良で、十津川でね、あれ谷瀬やったかな。5度ぐらいまで下がって、全然寝汗かいてましたからね。これはね、ちょっと、そんなめちゃくちゃ高いわけでもないんですけど、まあ割とね、人工ダウンのやつで、まあお手入れしかね、水にも多少は大丈夫ですし、まあ洗えますからね、90センチのワイドの、まあこれで今日はね、ちょっと寝ようかなと思ってます。はい。ちょっとね、まだもうちょっとしたら暗くなると思うんですけど、そしたらまあちょっと焚き火も始めようかなと思ってます。17時前ですね。15分前ぐらいですね。16時45分ぐらい。さっき薪買いに行った時に自販機で、これ何？コーラ、ペプシかな。買いました。久しぶりにやっぱり飲みたなるよね、コーラもね。もうコーヒーばっかりじゃちょっと飽きてくるんで、まあちょっとコーラいただいてゆっくりします。喉越し最高。まあビールの方がいいけどね。まあちょっとゆっくりします。
かり日も暮れて、今ちょうどね、焚き火火つけたとこです。まだねちょっと夕飯には早いので、焚き火見ながらね、癒されようかなと思ってます。明日も一回やってみたかったのがね、これです。二次燃焼。二次燃焼してませんけどね、色が二次燃焼。今ねそろそろビール飲むんですけど、今日ビールのあてはもう簡単料理です。今日、これはねお湯で、グツグツっとしましてね、ハンバーグと、これを捨てたんでね、これ買いました。これも湯煎するだけ。これがビールのあてです。じゃあ、今日は札幌の黒ラベル。じゃあ乾杯。いただきます。いただきます。冷えてる。これ焚き火してるんで全然寒くないですね今日。ただ夜は寝るときはどうかなと。ハンバーグ出来上がったので、もうそのままサラダも何もなし、簡単料理でこの切れ方よ、すごいな。おお、美味しそうやな。塩梅にできちゃう。ではいただきます。うまい、うまい。
ああ、最高ですね。ハンバーグいただきました。これ和風のつくね、もうこのままいきますけど、これ美味しそう。つくねと人参と、何これ、結構でも味濃いなこれ。まあビールにもってこいですね。いやー、そんなに寒くなくてよかった今日。でももっと寒いかなと思ってたけど、ただ手は冷やこいね。冷やこい。でもまあそんなに今日風やんだんでだいぶマシですね。これ風やったら寒かったよな。風ないからありがたいね。ピタッとやるなね、ピタッと。これでも味濃いな。まあ美味しいからね。そろそろお酒タイムです。今回も八海山冷えすぎてもう冷酒みたいになってます。もっちかめちゃめちゃ冷たいで、お酒のあてはこれです。きんぴらごぼうとイカ野菜、うまいって書いてますけど半額。じゃあお酒いただきます。お、なにこれ蓋開けへんで。あ、これかビールで酔うてんのかな。これこうするタイプでした回していただきます。もう冷やでいただきます。いやー、日本酒やね、やっぱり美味しい。いやー、今日でももうほんまに焚き火三昧でちょっと薪の量半端ないね。まあでも薪ストーブは多分つけなくてもう多分寝れると思うんで、今ね全くの無風で、あんま寒くないですね。もう焚き火で前開けとかんとちょっとポカポカして、これぐらいでちょうどいいですね。でね、これねカメラでちょっと、撮れないのが残念なんですけど、この辺本当に
周りのキャンパーさんの明かりぐらいで真っ暗なんですよね。今ねめちゃくちゃ星綺麗。ここはねほんまに静かやし、平日ね田辺の、川湯キャンプ場、ソロで車とキャンプ場代で1400円やったかな。めちゃくちゃ安いし、ただまあ地元和歌山から高速乗ってきてるんでね、まあ往復で多分3000円くらいかかるから、まあまあそれなりの金額はすると思うんですけど、まあでもねそれでもやっぱ安いですよね。静か、とにかく静か。でかい薪屋のよし、今日はもう焚き火三昧やで。こっちのウッドストーブもちょっと一本巻き出しときましょうかね。これね結構じんわりあったかい。やっぱりね指先ちょっと冷えてきましたね。結構あったかいお酒も全部飲んじゃいました。ないです。で締めの鍋いきます。ちゃんこ鍋、これ映ってるかな。これねちゃんこ鍋で、食べれてしまいそうやったらラーメン入れます。だいぶね周りちょっと寒くなってきましたね焚き火で気づかないですけど、周りのものはもうめっちゃ冷たいです。じゃあちょっと鍋やってきます。締めにラーメン入れようと思ったら中にうどんついてました。なので締めはうどんです。出来上がりましたのでいただきます。いやーやっぱりこのウッドストーブ買って正解ですね。ちょうどねこう保温にもってこいですね。こっちだと煮えたけてしまうのでこんな感じでちょっと保温でいいですね。いやー買ってよかった。しかも美味しそう鍋。さっき余ってたびっくりした余ってた何でしたっけ、さつま揚げみたいなやつは入れました。なんか巾着も入ってます。じゃあいただきます。つみれ何つみれですね。いやこれも美味しそうやな。いただきます。あっここれどうですかね。さつま揚げみたいなイカのこれも美味しそうちゃう。イカいただきます。
おいしい。あ、そうや、柚子こそ忘れてました。おはようございます。いやー、ゆっくり寝れました。ただね、やっぱりちょっと足先が寒かったですね。足の先がね、だから寝る前にちょっと、春カイロ足先に貼って寝ました。結構寒いです。静かなのは静かなんですが、ただね、やっぱりこんな感じで前道ね、割と早い段階から通って、それでちょっと一瞬目覚めましたね。結構これ見てください。霜降りて、車もバリバリに凍ってます。これ汚れてるのちゃいますよ。霜降りてバリバリ凍って、今も寒い。結構冷えますね。だから、今ストーブで温まってます。いやー、でもね、いいとこですね。ここ、春とかね、本格的に寒くなる前に、ここのキャンプ場すごいいいですね。はい。あんまりね、大きな声出せないんですよ。まだ皆さん寝てるんで、他の周りのキャンパーさんね。ということで、また次回の動画もお願いしておきます。